背徳フェス。なんだよそれ。神にでもなったんだよ俺マジ。どういうことや。あおめっちゃうまいこれ。おおどうでしょうこれ。うがじさん、はい。いや夜もまあ遅くなってきましたけど、遅いですよ。はい。ちょっとまあお腹が空く時間になってきてるんじゃないでしょうか。お腹はね空く時間ですよ。とてつもなく。まあ寝る直前やもんな本来は。時間的には。せやね。レンタルです。うがじんです。秘密基地です。焼き鳥くんもいるよ。こんばんは。こんばんは。夜のなんか渋いテンションになって。いや最近ですね、宇賀神さんダイエットしてるとちょっと噂聞いてるんですけど。してますよ。いや順調だよ。いや俺ほんと8時以降も食べないっていうのはちゃんとはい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 しようって思ってる。やってるよな。うん、ちょくちょくやってる。もちろんちょくちょくね。仕事でね、飲食の仕事でさ、うん、どうしても食べなきゃいけない時とかはちょっとだけ行くけど、うん、基本的にはもう8時以降は絶対食べないんで僕は。そんな今日はええねん。そんなルール今日はええねん。いやいやいや、ちょっとこれは頑張ってきたのに。いや今日はですね、はい、いつもダイエット頑張ってるうがじんさん、はい、今日はチートデイということで、はい、僕と焼き鳥くんで企画を考えてまいりました。チートデイしすぎだから、ね、そのチャンネル毎回やん。動画上がるたびに、うん、チート使ってる。毎回チートしてるやつで、ね、チーターやん。もう今日は背徳フェス。なんだよそれ。背徳フェス。背徳フェス。いやーこのね深夜、うん、こう腹減って、うん、夜ご飯ちょっと食べたけどな、ここの時間に食べたらな太っちゃうなっていうのを感じながら食う飯ってうまい。わかるけど、もう一口目食べたらもう止まんないあれ。うん、あれをもう存分に味わってもらいたくて。あるよな、何でもいいから食いたいみたいな時あるよな。ほんまに寝る前やけども、そうなんよ、歯磨こうと思ってたけどみたいな。あるよな。俺だって普通に布団入って寝て、うん、30分ぐらい経ってあもう無理だ空腹で寝れないっつって食うとかよくあったもん。そのおかげで今があるから。そうやな。なるほどね。蓄えた分がな。蓄えたから。まあ今日は結構いい時間じゃないですか。なので、まあ、この時間に、うん、うがじんさんに背徳感味わってもらいつつちょっといろんなもの食べてもらおうかということで僕らで料理用意してきたんで。フェスですから。フェス。いやー嬉しいようなちょっとだけど。もう背徳感感じてた。いいや。企画聞いただけで。いいやいいや。いいじゃん。それやそれ。操られてる。操られてる。まあまあそうか。で本日はですね、はい、宇賀神さんのために、うん、2品ずつ4品ご用意しております。ちょっと待って。2品ずつずつ、はい、ずつなんか用意してるなと思ったよ。うん、1個ずつじゃないんだ。いや4品だよ。4個そんな食べていいのって気になんない。いやいやいやダメでしょ。後半苦しいからな多分。マジで食っていったらきついよね。4品味わってもらって、うん、で、焼き鳥さんの1品目すぐ出るらしいんで、うん、お、マジ1品目お願いします。お待たせいたしました。およよ来た。もうちょっとワクワクしちゃってるわ普通に。焼き鳥さんの1品目でございますね。ふざけとかなしよね。マジでふざけるってのは何なん。あんま分からんねこの場合の。確かに。背徳フェスのふざけるがあんま分からんねけど。いやなんか干物とかさ全然背徳感ない。あガチガチ。なるほどね。泣くぐらい背徳感あるもんしか用意してない。マジで、うん、ありがとう。ありがとう。ありがとう。では目を開けてください。いくよ。いやもうね分かったもん。見えるわここに。何かが。何かが何かが俺には見えた今。虚像が。変な鳴き声。まあまあまずはまあジャブということで。いやもう最高じゃないですかこれ。待ってこれはやばいやろ。フルコースになった今日は。せやんな。夜飯が終わって、うん、もう夜は一回食べてんのにその後に晩酌っていうことに一番背徳感ある。
強い強い強い。これはね、とりあえずいただきますわ。いただきます。ためらいないじゃん。マジ今日神にでもなったんだな俺マジ。どういうことやね。全部やってもらっちゃって。キンキンのジョッキも用意しといたんで。はい。ジョッキでかっ。500で満タンになんないんだ。めっちゃええやん。本当にいいのこれ。いやいやいや、自分で決めてください。そうですよ。いいんですか宇賀地さん。いいんですよ。いいです。ガチのチートデーですわ今日は。いただきます。乾杯。一人で楽しんでる。ぜひ皆さんもね、夜中にこれ見ながら一緒にやってください。そうですね。一番楽しんでるな。うわくぅ。食堂で感じるこのビールを。本当に何を言ってんの。どういうことだよ。うん、枝豆食って最高っすね。マジで背徳感は。いやもう背徳感マックスなんだけど。初手でなんかあんま感じられへんな。喜びが普通勝ってそうやな。もう幸福が顔からにじみ出ちゃってんだよね。なんか後ろめたさを感じない、うん、いや後ろめたいよさすがに。うん、うわーもう、まあ、ブラペとかかけながらね、ちょっとくださいよ。これはちょっといいんすか。いいっすよ。酒ですからね。いくね。うわ。いや嬉しそう。いや俺夜中にさ寝つけなくて、うん、今日はいっかっつって冷蔵庫の中のビールをねグーって飲んで寝ることあんだよ。よくない寝方やってんだお前は本当に。そん時めっちゃ背徳感というか、うん、罪悪感がねすごいんだけど。うんうんうん。おつまみまで出されたらもう嬉しさ勝っちゃうよ。嬉しさ勝っちゃう。失敗やんじゃあ。失敗ということで。せやな。その一品目は。いやこれは嬉しい普通。嬉しい。枝豆ダメよ。健康にいいんだから。あほんまや。え中和してる。こいつが。そう。これで二日になりにくいみたいなあるから。そうなんや、うん。じゃあもう食うのやめてよ。こっちだけでね。そっちだけで言って。ほんまに。まあまあ置いとこいったん。置いとこ置いとこ置いとこ。じゃあ宇賀地さんにこれを堪能しといてもらいつつ、うん、僕の一品目をね準備していこうかなと思います。はいはいはい、いけ。うん、めっちゃ食ってんぞ。え、だろ早く満腹になるってこの人。背徳感ないやん。いやあるよ。ある。あるあるある。じゃあ僕の一品目でございますね。深夜の背徳感、うん、感じるものを持ってまいりました。はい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 。目を開けてください。ちょっと音でわかるな。せやな、うん、はい。カップ麺ですね。これはダメでしょ。はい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 、まあ、定番やわな。まあ夜中そんななんか料理する気にもならないし、ね、うん、カップ麺ぐらいでやっぱちょうどいいよね。で、まあ、ちょっとこれでこのままカップ麺食うっていうのもあれなんで、え、一手間やりたいんですけど、はい、今のお気持ち、醤油か担々麺どちらに。マジで、うわうわ待って。担々麺いいな。でもね、うん、夜はねカップラーメン食べちゃいけないのよ、うん、せめてもちょっとあっさり系の。なるほど。醤油で。全然あっさりじゃないやろ。鶏ガラ醤油って書いてんのは。だって 1.5 倍です。 1.5 倍。でもちょっと鶏ガラ醤油で俺担々麺はダメだって。なるほどね、うん、背徳すぎる。背徳すぎる。じゃあ担々麺でいいんじゃん。決めていいよレンタロ。じゃあ担々麺。じゃあ担々麺だな、はい、ほら辛いのってさ夜食べるともう朝さ絶対トイレ行かなきゃ出かけらんなくなるじゃん。ああ、そんなとこに背徳感を感じてる。そう、でも辛いの食べたいどうしようみたいな、うわって言いながら夜中に激辛ラーメン食う時のあの。なるほどな。ダメだよっていう。まあ普通にカップ麺作るんですけど、スープは一回ステイで入れないでください、うん、先入れのスープも。どういうこと。お湯入れて待たずに食うのか。はいどうぞ。ガリガリ食う。やだろ普通に。じゃあちょっと5分待っていきます。5分。5分なの、はい、なくなっちゃうよ。なくなっちゃう。5分で2杯目いく。3、2、1。
長い経ちましたね、うん、5分は長い世界で一番長い5分そやな、うん、待たへんな5分やってもえ、まね、食うよね、うん、食うだって3分でも待たないじゃん待たないです待ちません待ってよいいですね普通のカップラーメンやなカップ麺ですねこれでスープを入れたら、うん、普通なんですけど、はい、もう湯切っちゃう湯切っちゃう湯切っちゃうまさかこんなん深夜にせんやろめんどくさい早く食いたいやなこんなんする普通絶対せんよなしろ食いてんならなんだこのレシピはまあまあでもそんな手間じゃないもんなうんそっか汁捨てたやなうん麺そっかスープも入ってないもんなそうだからこのスープをね半分ぐらいでいいかな濃いですよそんなことしたらえ、だってもうダイレクトアタックでしょ汁が汁がないんやからな液体の方もえうわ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 ちょっとごま油お前追い油すななるほど背徳感ですからうわで混ぜてこれこれ待ってやばいわえこれやばいやばいこれあかんなやばいやばいこれやばいっしょやばいよだれ垂れてくるマジでうまそうすぎるあなたがやばいそのまま食っちゃうみたいな混ぜさせたら混ぜさせたらやばい香りがもうやばいうえ香りのみちょ待ってこれ離さないと危ない危ない危ない深夜にうんいいんじゃないですかで、まあまあ一回箸置けはい、わかりましたでですよ上にさはいまたポッキーなんか入れてんのこちら食べるラー油ですねタンタンやんもう全てが揃ったとどっち選んでも辛くするつもりやったやんせやそこそこせやねもうこれもストップ言ってください上にさんうわあ、ストップであいやいやうわ、超うまそう。うわ、めっちゃいい匂いする。なあ。香ばしくなった。へえ。でもさ、夜に卵黄はやらんて。チョコン。うまそう。くぅ。これ、背徳感、えぐー。こいつ、自分が食いたいだけやん。この上がり方。今、刻み海苔をこう。うわ、ちょっと待って。あれ、これ、レンタロー、1個目だよね、これ。ファイナルやんなこれカップ麺で油そばでございます担々油そば担々油そばラー油入ってるしなくそこれはこれやばいっしょいいのこれやばいっしょこれやばいうまそう確かに食べてしまうのがもったいない食えよさすもうちょっと見ときたいうんちょっと眺めたいわもうちょっと見せたい君、君チョコンチョコンいくか君チョコンうわこれやばいあおうーわもうこのお前あ俺の元へ俺の元へやばすぎいただきますやばいいや、明日が心配になるわうまい、うん、塩分もプリン体もたっぷりだからねいやこれマジでやばいよねこの時間明日の上にさ顔パンパンですよ俺そうやろなやばいポテトも結構食ってたぞ待ってる間これだもん、うん、やばいでもマヨだ油そばダメだろお前マヨはお酢とか上にさ好きですよ、ね、うわ油そばにおいらお酢ですわですよね知ってっからお酢入れればもうなんかカロリーゼロみたいな背徳感だねあこっちにちょこんねマヨもいっちゃおうかないっちゃいっちゃいっちゃいこれなんか一口あげたいって思わないわ思わんごめん完食するわ本気で食いたいなすまん、うん、確かにめちゃくちゃうまそうやばいねこれ、うんうまそう。うわなんかあのコメントで、うん、みんながなんかすごい羨ましいとか
言うじゃん、うん、俺らが美味しそうに食ってんの、うん、その気持ち今すっごいわかる、うん、分かる一回くっそうまそう、全然背徳感感じてないぞもう背徳感ってなんだっけ、もう分かんない2品目でバグったもう壊れた壊れた。でも俺ラーメンのスープをさ飲み干すっていうことをね人生で本当に多分5回もしたことないんだよ。なるほどね、うん、すげえなんか申し訳なくなってる。そうやな、実質食うだけで飲んでることになるもんな、スープもな、スープ全部飲んでることになる。それこそが、まあ、まさに背徳感ですよね。なるほど、これはやばいですよ。あなた、あと何品あると思っていいですか。マジで言っていい、うん、今日もいいよいけちゃう。まあでもここで終わりたい気もする終わっときたい、終わっときたいいい感じにつまみとビール飲んでね、うん、締めのラーメン、締めのラーメン、うん、終われますけど、ちょっと俺もちょっと宇賀神さんお腹すいたな。宇賀神さんなんか宇賀神流の背徳飯みたいなの即興で作れないのなるほどね。え、あ、もう何、めっちゃ簡単のでいい。まあでもそうか、俺が今寝てたとして、うん、空腹で起きて病気でそんなパターンあんのある寝てすぐ食うみたいなそうそう夜中に。なるほどね、俺のじゃあ背徳飯、背徳飯だ。ガウの作れんの、てかこんないきなり。いやちょっと待って、冷蔵庫見る、かけ作ろうかちょっと見てくるかな一回。でもちょっとこれ食ってからにしようハマってんな。お待たせしました。いえいえ、本当にできるんですか。できました、できました。いやもう夜食べたい時って、うん、結局何も想定してないわけじゃん。そうだね、家にあるものでできるものなのよ。なるほど、そう急に言われても言われてもまあまあせやな常備してると、そう常備食でできちゃう俺の背徳。はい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 、はい、まずは丼、はい、なるほど、うん、もうここで完結しなきゃいけないからさ結局は。そやな、洗い物とかだるいもんな。だるいだるい。そしてまあお米ですよ、ライスライス。まあそっか、深夜は炊かねえよな。炊かねえよ炊くわけないなるほどね。そうで冷や飯が今日なくって、はいはいはい、大体冷や飯か、まあこのチンでできるやつ。ちなみに俺の全盛期はこれ3つだった。3つ3つ全盛期、全盛期、あの黄金時代、黄金時代、夜中に3つ食ってた。はい、えぐ、食ってました。最盛期、最盛期で今はもう1個でも抑えよう1個食うんかよ。そう食うなよもう今はそしてはいはいはい、こちら、うわ、納豆なんですよ。なるほどね、ほう、大好きだからこそ絶対あるのよ冷蔵庫に。絶対あるな、うん、普通やな今のところ。うん、いやそんなだって手の凝ったことしないよ、夜だもん。納豆ご飯かよ。じゃあまあ汗なぜってなっからあでもちょっとね、納豆ご飯ならいいかって思っちゃうとこない。あるあるな、夜中の飯、うん、俺も結構食う時あるわ。納豆ご飯ならばいいかなみたいな。そうそうそう、でこの付属のタレは全て入れてください確実一滴残らず、残らず。納豆がうまいっていうよりかこのタレがうまいんじゃないか説もあるからね。そうなの結局はな。そう、でも俺ダイエット始めてからこのタレ半分にするようにしてる。変わる、それ。知らん、変わる、変わるかな、気持ち的に。米じゃない、ダイエットは気持ちからだからでよ、はい、こちらなんですよ、タバスコ。なるほど、タバスコ。これもここに、あの僕これ夜とか関係なく普通に納豆にタバスコ入れるんですよ。これうまいんですよ。生産者への背徳感。そうそう、生産者への納豆もまさか納豆菌への背徳感ごめんなって言いながらかけてんのこんな絶対合わせちゃいけないだろう組み合わせをやっちゃう趣旨変わってくるけど深夜とか関係ないからそうなるとな合うのこれ。結構ね癖になるんですよ。あの夜はもう混ぜるのもめんどくさい、そんな混ぜなくていいですね。はいはい、こんなもんな、こんなもんで。うわー、いい香り。でこれで納豆ご飯かと思うじゃん、うん、主役はこちらです。ズドン、ミートソース。主役、本当はパスタにかけなきゃいけないだろ。そやんな、だってそれ、うん、パスタの絵描いてるやん。そうのにのにこれをお米にいっちゃうんですようわはこいつ一人で誰マジで。うわでもほろ酔いで鼻息かなくなってんだよ
全盛期はこれ、全盛期これ、これだって3つだろ、3つだから1袋なの、ちょうどいいのよ。なんかちょっと残してたもんね今な。いやさすがにね、この米とソースのバランス結構大事で、うん、白米も感じたいわけよ。なるほどね、うん、だからこれ1個に対してはご飯3つ分がちょうどいいんですよ。そういうことね。はい、多ければいいわけじゃないと。そういうこと。で、このタバスコ納豆をかけて、はぁ、あ、完成でございます。これを夜にグワってもう飲む。飲む飲む。それは背徳感やばいわ。やばいでしょ。もう噛まない。噛まない。飲む。満腹中枢とか気にしないで。気にしない、もう飲む。グワ飲んで。さすがに納豆じゃん、うん、歯磨きたいじゃん。あ、確かにね。そうそうそう、でも、はいはい、うがいで寝る。わるー、やばい、それ一番やばい。そこが一番やばいな。背徳感っていうかな。不衛生やな。で、寝る寝る。うがいで。そう、で、朝めっちゃ後悔する。めっちゃ歯磨きたい。ワンセットなんですよ、このルーティーン。ルーティーン、これ食った後はもう うがいだけで寝るのよ。なるほど。すぐ寝たいの、お腹いっぱいで、もうすぐベッドにね、行きたいってこと。そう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 、納豆入ってるからさすがにね、うがいだけはしないと。じゃあ、レンタロウさん、こちら いいですか。あの、焼き鳥くんは多分納豆と米ととか あ、そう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 、納豆と何か違うね、味がすんのは嫌なんだ。そう、納豆は納豆だけで食いたい、早いから無理やね、これね。そうやな、あんま得意じゃないかも。でも、レンタロウは納豆好きだから。大好き。いいですか。いいっすよ。うわうわ、やっぱトマトとタバスコの相性もいいもんな。そう思った。そこやねんな。そこは馴染むもんな。馴染む。いただきます。うわぁ、ほんとにいいのか、食って。いいんだよ、今日は。カウンター食らってるやん。飲んでいいのか。飲めよ。飲め飲め。めっちゃうまいよこれ。うまいのよ。うわ、これタバスコがいいわ。やろう、この辛み。なるほど。うわ、これいいな。これミートソースと納豆は合わせたことなかったけど、なんかタバスコが繋いでくれてる気がする。これ、そうだ、ボランチでいるのよ。タバスコ繋いでんの。繋いで心臓になってるよな、チームのな。パスしてくれてんや。パスして、繋いでるから。ホットライン、ホットライン、タバスコのホットライン。めっちゃうまいこれ。なんなんこれ。これうまいのよ、しかも飲めるっしょ。しかもマジで一番飲める。食べ物買える。カレーじゃないの、飲み物は。こいつやったん、うん、マヨも合うんちゃう、これ。やってみたら、俺やったことないわ、それ。めっちゃ行くやん。ためらいないから。もう一口いったら変わんないっすよ。そうやな、もう。うわぁ、こやっぱりな、これ。いや、やばいです、先生。やばいね。やばいね。また酸味でも、酸味を隠してる。なるほどね。はいはいはい、これ、うわ、酸味パラダイスや、もう、うん、トマトとマヨとタバスコの。これだったのか。いや、これを俺実家にいる時からやっててさ、うん、夜中にこれ作ってさ、食おうと思ったんだけどさ、俺リビングの隣の部屋が母親の寝室なのよ。うん、夜中の3時ぐらいにさ、これさ、グワーって食ってたらさ、母親起きてきてさ、あんた死ぬよっつって。あんた死ぬよって言われながら、うんっつって食う。これめっちゃ背徳感あったわ。キザルみたいだね。死ぬよ。いや、でも寝ぼけてるから母親も、そんな感じで言ってくんだよ。そうなんや。そう、ボルサリーノが、うん、ボルサリーノ。死ぬよ。俺は死んでもいい、そう思えるぐらいうまい。うまいっしょ。でもすぐ寝たくない、もう。今、いや、歯磨きしたいな。さすがに、さすがにね。いや、俺も歯磨きはするよ、普段は、うん、これん時だけはちょっと例外なんですよ。いや、これん時こそ磨けよ。マジで一気に血糖値上がるから、これ眠なるんや。眠くなる。なるほどね。食い切ったわ。うわ、飲み切りました。飲み切った。
会員本当にうまいこれ。いやさすがですね、うがりんさん。うん、すごい。これはこれ、いやこれマジで広めちゃいけないよこれマジでやばいやばいっすよこれ、死人出ちゃうよ、うん、本当に。おっしゃった、僕はもう満足なんですけど。はい、どうですかうがりんさん、まだいけますか。あのビールのせいもあって食欲がバグり始め、なるほど、ほろ酔いで、なるほどね。今さっきより腹減ってるマジか。前菜が前菜で4品なんでしょ、うん、あと2品早くしてよって感じ。おお、じゃあ次僕からなんですけど。あ、そうなんですか、はい、僕のメインいきたいと思います。あちらへゴー、あちらへゴーだ。はい、じゃあ僕の2品目作っていきたいと思います。はい、キッチンにやってまいりましたね。でですよ、うがりんさん、うん、先ほどうがりんさんにさばいてもらったこちらマダイでございます夜にね、唐突にさばいといてくれっつって、うん、さばいてもらったんですけど、はい、急に貝渡されて、うわこれおろしてとか言ってなんかしてるなって感じだった。そうだから俺はあのさっきのカップラーメンびっくりしたんですよ。なるほどね。あ、タイじゃないから。そうなるほどね俺がおろしたタイはどこ行ったの確かに。こっからなんですね。そうですね、今回作るのはですね、はい、料理中に段ボールはね、あんまり出さないのよこちら。お、ん、バンズ、ハンバーガー、それはもうフィレオフィッシュですね。なるほど、マジか。バンズ買った、バンズ買ってこれなるほどすげえいいだろこれ。袋にさ入って並んでる感じめっちゃさマックなんだやろこれな、すげえ、ね、売ってんにゃこんなん、売ってんのよこれ。しかもゴマ付きのさ、いいやつじゃん。せや、ビッグマックのやつや。そう、せやせや、てかでかいな。うわいい香り、めっちゃでかい。これですよ。で、なんか夜中にさマック食うのってやっぱ一番罪悪感、背徳感あるやん。あー、あるな、あるな。ポテトも食ったしなさっき確かに。いやなんか分かるよ、分かる。すごいしれっともう2本目を持ってんねんな、うがじゃない、いい、入れちゃえ、いい、ごめんごめんごめん、手を止めたくなくてそっちの気を伺ってたんだけど、そうだね、ごめんね。いやマックね、なんか家族でさ、よくあんのよ、近くにマックあってさ、はいはいはい、誰かがマック食べたくねって言うと連鎖すんだよ。もうあるな、これこれみたいな、もう行くかみたいになるな。なるよね、うん、で行かされんのよ俺が買いに、買いにお前行ってこいと。そう、姉からの、姉から指示で、そう、マセ行ってこいっつってでもさちょっと待ってね、何、夜中に揚げもしないだろ衣漬けから確かに。いや違う、これは違う。ああ再現ね、今回はそうそう、うん、みんなマック食ってくださいハイトクから感じなかったらタイってすごいよね、本当は何つけそうだなとかそういうのらしい。パンガシウスじゃないの、ネットではつけそうだららしいよ、つけとうだらじゃないの、つけとうだらだっけ、地域によると。魚屋も知らんか。いやどっちも。あ、そうなんや。あるあるある、そうだら、そうだらか、つけとうだらか。いや俺はてっきりね、お茶漬けとか、うん、普通に刺身、海鮮丼とかかと思ってた。なるほどね。まさかバンズと合わせてくるとは思わなかったね。バーガー、なんかさ、わかんないけどマック食いたいっていうのはあるじゃん。うん、なんかさ、このバーガー食いたいなって思うことなんかあんまないの。うん、でもなんかなぜかフィレオフィッシュだけはなんかフィレオフィッシュ食いてる気分だなっていう時ない。俺ね、めっちゃわかんない、うん、なんかわかる、確かに特別ではあるよな。なあ、なんでなんだろうね、違うからかな、やっぱだとは。じゃあもう豪快に、うお、行くね。うわ高いですよ、タイは。提供価格もうすごいことになるよマックでこんなん1000円マックで、これはもっといくんじゃない、もっといくか、うん、うんうん、いいんじゃねえかこれで。ん、待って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 、どういうこと。まあ、これをまあ揚げていくわけなんですけど、ほう、チーズね、よよよ、挟んでこうで、これ揚げちゃおうぜっていう話だよ。バカだ見たことない、魚のこの高さの違い使って挟むやつ初めて。ほんまや、いいやんこれです。新品のスニーカーみたいな、なうまい、うま、好き、箱に入ってるよな、例え、うまえ、こうのやつ、そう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 、今の例え背徳感あるじゃん。いや、ねえわなんかうますぎて、ないやろ今日これをもうフライにしてこれを挟む、
一丁玉チーズ入ってんにゃ。そうすごいなこの料理は。バカな料理ですね。ルベンさんやれと魚もおろさせといてパン粉漬けまでさせるか。開いてね。おいしそう。これやね、タイって揚げることあんの？あるはある、フライではあるけど。そっか。ただね、このサイズで揚げないよね。いけない、これは。いけないよ。上井さん、塩お願いします。振りますか。胡椒もちょっとたっぷり下味をな。こっちバカだよ。もうすでにさ、チキンクリスプぐらいの厚さあるもんね。あるな。より厚いんじゃない。魚だけでもバーガーになってんじゃなくて、チーズバーガーに挟まってんな。よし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 、パン粉漬けしようかな。いいね、手際がいい。手際がいいですね。ええやろ。深夜にすごいですね。アホですね、こんな模試してるやつがいたら。寝ろ。明日の夜食え。死ぬよ、本当に。積極的にこの人、調理に絡んでくる。食べたいんやろ。食べたい、早く。メインやもんな。そう、これがな、今夜の。せやね。ちょっと卵やばい。そらそうなるで。タイも黙ってないね。好きにはさせないぞと。好きにはさせへん。こんな食い方しやがってって。いいねいいねいいね。これはすごいっすよ。はい、よし、いけましたか、うがいじさん。でかっ。とりあえず衣付け完了でございます。なるほど。じゃあまあまあ、こっちも温めとくかな。なるほど。グリルしちゃうんすか。うん、フィレオフィッシュ豆知識していい。お、あんの。マックのフィレオフィッシュは、うん、唯一蒸してんのよ、パンを。え、あ、ふわふわだもん。せやわ、ほんまやわ。でしょ、ふわふわやわ。確かに全部焼いてんだけど、うん、あれだけ専用の蒸し器があって湿ってる。確かに。そうなん。そう、すごっ。知らんかった。知らんかった。それはパン指にくっついてくるときあるもんな。湿ってて。湿ってて。そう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 。あ、蒸してるからなんや。パンを置いてこう入れるとかって、入れるってボタンを押すと、うん、下からあったかい蒸気ブワッて、一瞬で蒸されるのよ。で出してこう触るんだけど、うん、熱すぎて何回やけどしてるか分かる。あるある。これあるあるだと思う。フィレオフィッシュ作る側あるある。あるある。フィレオフィッシュって朝も夜も関係なくあるからさ。でも豆知識じゃなくて、もう内部告発。告発ではないや。悪者がしないで。もうあげるよ。あげちゃってください。はい、深夜のフィレオフィッシュ、いきます。あー、うわー、でっかい。チーズ漏れないことだけを祈って。祈ってと願ってが混ざったんですよ。祈って。祈って。知らない。じゃあ、まあこれを揚げてる間に、うん、フィレオフィッシュといったらですよ、うん、タルタルソースがかかってる。入ってる。あれがうめんだわ。忘れてた。うん、ですけど、今日ちょっとタルタルなんかできないかなと思って、うん、ちょっとウガジンさんが好きそうなタルタルをちょっと作ろうかなと思って。おー、マジ？ゆで卵ね。ほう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 。ここまでは普通のタルタルと。こんなおもんないよな。こんなおもんないや。崩していきますと。ちょいやわやな。ちょいやわですね。いいよ、夜だから。したら、まあ、マヨ間違いないですね。はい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 。マヨでございますね。まあまあ、ケチャップ、はいはい、まあ、ここまではね、普通ですよ。ケチャップ入る。こんなものにしとこうか。ケチャップ入れると美味しいんですよ。そうなんですか。あ、俺の食べるタルタルも入ってますよ。うーん、そういう時入れてたか、ちょっと、うん、そうそうそう、あのタルタルフェスの時のね、タルタル入ってますね。ちょっと甘みも入れちゃおうかな。はいはいはい。え、ここまでは俺の知ってるタルタルだから。蜂蜜入れて、今日のじゃあ出しちゃいますか。今日のポイント、ほう、今日はね、うん、タルタルソースじゃありません。ピーです。間が悪いな。間が悪いよ。今日のポイント、タルタルソースではございません、うん、いや、タルタルだって。僕こちらを使っていきたいと思います。ズドンサルサ出た。うわ、これを使って絶対合う。サルサルソース、くぅ、きたこれ。やば、恥ずかしい。恥ずいな。え、なになに、サルサルソース、え、なになに。
え、なんか恥ずかしい。ええやろ。ええわ。ええやろ。ええわ。サルサルソース。サルサルソース。なるほどね。そんな名前なんの？知らん。サルサタルタルじゃないんや。サルサルソースでしょ。新しいね。これは強いな、確かに。サルサルソース。ちょっと言いたい。ねえ。うん。ええやろ。じゃ結構辛いんだよ、これ。ズゾン。いや、辛いんやな。うわ、すごい。もう匂い唐辛子の匂いするわ。すっごい。サルサルソースでございます。ほぉー。サルサルソースだ。受け入れた。受け入れよた。これ俺もらおう。もらおう。羨ましい。羨ましい。欲しくなってきた。欲しい。これはうまそうやろ、おい。これ辛いんや。辛いよ。トマトとか、なんだ玉ねぎとか、こんなの入ってるから。あ、だからもうここには入れてなかったんだ。そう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 。具材を。玉ねぎとか入れなかった。卵だけでいいんや。そう。天才やん。これ、ちょっと、よくない？良い。マジで。ハンバーガー屋さんとかでやりそうだもん。赤となんか白みたいな。サルサルソースとタルタルソース。なるほどね。いい。ね、あるな。限定のやつな。限定のやつ、そうそうそう。味見しちゃおうかな。もっといい、もっといいわ、倍？さらに倍？シャバシャバソースやで。ええねえね、シャバくなってきたね。いやでもうまそう。ちょっとタイが上がりましたんで。あら、ありがたい。今日なんか調子悪いな。サルサルから怪しかったから。なんか迷ってんだけどね、背徳感あって。いやもう迷ってないだろ。背徳感って。うわ、いいや、ちいや、でっか。やばいわ、もうしなってる、重さでな。これチーズ入ってんやろ。入ってる。よく上がったな。ビルフィッシュはチーズもあるやん。せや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 、チーズ乗ってるわ。乗ってます、ね、でもちょっとなんか邪魔になるかなと思って中に入れちゃった。ね、収納上手なこと、うん、どうでしょう。これ結構カリッとしてるけど、うまや、もうふわふわ。うわ、いい、めっちゃいい、うまそう。1個だけ言っていい、うん、緑が見当たらないんだけど。それな、お前らフィレオフィッシュなんてお前野菜入ってないだろ。あれそうなん、ピクルスぐらい入ってない、入ってない。そっか、タルタルの中の玉ねぎだけ。そうやねん、まや。それ足りるねん。確かに足りてたわ。だろ、うん、じゃあやっていきますよ。下にも敷いちゃう。サルサルソース。今お腹鳴った？え、なってないからやめてくれ。ズドンですよね。うわ、いいじゃん。うわ、こんなの。でっかで、上からもう一回サルサ。サルサ、ちょ、サルサルね。サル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 だ。訂正する側やん、こいつ。もう自分のものになる。レンタロウがしなあかんじゃないのよ。うわ、いいやん、めっちゃくちゃ。うわ、これパタンと。おお、どうでしょう、これ。うわ、うまそう。うまそう。サルサルチーズフィレオフィッシュでございます。さあ、それではグリーンさん、もうこれ食べちゃってくださいよ。でかビッグマックよりでかい。ビッグマックよりでかい、直径がでかいもん。まずまずもう見た目どう、背徳感やばい、緑がないもん。やっぱそこね、せめてサラダあったらなっていう感じあるけど、まあせめてもの救いが白身魚ってとこだね。そうやだろ。いやでもこれ夜中あかんやろ。いっちゃえよ。うわっ、でーかー。うわっ、うわー、ちょ、かぶりつくわ、うん、いただきます。うわっ、バカうまそうなんだけど。うまい、マジでうまい。すげえ、中のチーズがめっちゃ仕事してんだよ。ほんと、噛んだ瞬間チーズの香りとサルサルソースのね、うまみが。うわ、しかもちょっと待って、これ俺バーガー食いながらいいんすか。見たことないな、これ。確かに見たことないね。うわ、これは背徳感だ。寝る時間ですよ。あ、うわ、でまたバーガーに戻って。ダイエットじゃなかった。あなた、さっき油そば食いましたよね。なんか、うん、これうまいわ。あら、いや、あげないよ。え、違うの。
欲しいの？欲しいよ。嘘ですよ。僕ら食い散らかっちゃったやつでよければ。握り潰されてるけど。指の跡がついてる。分けてくれた。ありがとうございます。いただきます。サルサルであることの価値。これサルサルめっちゃ効いてるもん。ほんま。うん。口の周り汚いおやじさん。ワンパク。マジ？めっちゃやんちゃやで。失礼しました。いや。顔も洗わずに寝るんでしょうね。顔は洗います。うがいだけしてな。うわ追加しよった。いやこれサルサルね、美味しいよ。これうがい刺さるんじゃないかって。じゃあね、上地さんにこのバーガーを堪能してもらってる間に、うん、最後焼き鳥くん4品目があるので、そっか、はい、持ってきちゃってくださいよ。はい、じゃあ上地さんこちらです、どうぞ。いいよ、開けていい、うん、はっマジか、チーズケーキオア巨大シュークリーム、うわ選んでください。おわかよ食べたいんで僕もずるめっちゃでかないこれ、やばいねこれ、超うまそう。うわちょっと待って、はい、ミルクティーね、ミルクティーセット、うん、たまんないねこれね、デザートね。こうやってさ、この時間の夜食でデザートまで食うことあるか、うん、ないないだこれ1個でためらうのにな、普通食うからなあ、なあ、油そばとバーガーと酒飲んでポテトポテトカービィやん全部献立カービィこれでもほんと俺マジで五分五分だわ、これ選べないじゃあどっちも好き、じゃあ究極の背徳感かぶりついちゃえよ、いっちゃえ、ダメだろ、食っちゃえ、ダメだろそれは、いいよ、はい、え、いいの、いいよ、ね、いいよ別に、はい、え、雪です、明日雪降る、そのフェスですからねいいっすか、うん、これ待って俺変態やん、ちょっと待ってトリコ出る、うわスインドルチェいただきます、またこの食い方うわまだ口に入ってるだろチーズケーキが、もうビールだよ、なんでだよミルクティーじゃないの、ビールだろビールよくわかんない俺ね、甘いものとね、お酒飲むの好きなんだよね、合うの、ビールには合わない飲むないじゃんなんてやばいわダイエットして今何の感情が一番強い、え、幸せ終わりです、ダメです背徳感なかったわダイエットしてたのがいけないかも、これほう、確かに逆にね嬉しすぎる、なるほどね、嬉しいのか企画を言い訳にして食えることが、うん、正当化してるから、うん、しょうがないやん、撮影やからな、食うしかいけないもんね、背徳感なかったじゃん、いやでもあったよ最初、あったあったあった、もちろんあったよどこでなくなったんじゃ、どこでビール最序盤やけど、ビールはうまそうに食うな、うん、じゃあ終わろうかいや今回は上地さんのダイエットの日頃お疲れということで、うん、チートデーの背徳フェスをやりましたが、うん、またやりたいですか上地さん、いや、ダメおお、さすがにダメ、やばいこれは確かにな冷静に考えてみ、うん、絶対ダメだ絶対あかんな、うん、でもダメっていう時にやるのが背徳感ないよねやりたがってるやんということでね、皆さんもこの動画が良かったらね第2回があると思いますので、うん、宇賀神幸せそうだったとかコメント
お待ちしております。いや、いい第2回だ、いいじゃん、ほんとにそしたら第2回あるからね。ダメ、ほんとだ、ほんとダメというわけで、最強の見つけ勝負出すレンタルと古民家同士を出してご一緒に頑張るので、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。お願いします。自分のね、背徳飯をね、書き込んでほしいね。背徳レシピを、おのおの知りたいね。うん、知るな、知るな、お前もそやな、今回ばっかりコメント読めないから恐ろしい恐ろしい、やっちゃうからそれではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ、うん。焼き鳥さん、バーガー、あたしがちゃってください。俺、これはダメですよ。分厚い方を、え、口でかいからやるのか俺だってあの薄い方が良くて薄い方にしたもん。普通に口に入んないもん。入らへんから、うん、でっか、お前どんだけかけんねん。いや、これで、ね、でもね、OK で多い方で、あ、ほんま、いいっすよ。食った人が何か言ってる。うわ、でかな、顎外れるぞ。あ、いいよ。やっぱ食えへんで、ほんまに。いただきます。うわ、なんか焼き鳥が持つとちっちゃく見えんな。見えるいただきます。うわ、うわ、でかうん、うまい、うまいよね。いや、めっちゃ贅沢な味する。いや、贅沢だもん。タイでこんなやつあかんねん。めっちゃおいしい。いいな。うーん、焼き鳥だって今日何も食べてないから。そう、味食いしてんだけど。ごめんね。何も喋らんやん、こいつ。